エース千賀が復帰へまた一歩前進です。まずはこのように軽快なジャンプができるほどの回復ぶり。さらにマウンドでの動きを意識したような左足を踏み込むトレーニングでは何度もうなずき納得の表情を浮かべます。そして今日から屋外でスパイクを履いてのキャッチボールを開始。およそ90メートルの遠投を軽々こなします。リハビリ担当コーチによると千賀の回復は想定よりも早く、順調にいくと今週中にジョギングを再開するということです。先週一軍合流を果たした東山直央投手、いよいよ明日一軍の舞台に帰ってきます。僕の中ではここからがスタートだというふうに思ってますんで。先週土曜日ついに一軍合流を果たしたプロ9年目の東浜、チームメイトへの挨拶を終えると真っ先に向かったのはペイペイドームのマウンドでした。ここに戻ってくるまでの苦しい日々、その思いを一軍合流前に池田さんに語ってくれていました。正直申し訳ないなという思いが一番で、去年開幕投手を務めさせていただきましたし、本来そういうピッチャーが今年もいなきゃいけないっていうのが普通で、そこに立てなかったっていうところも僕としては本当情けないなという思いで、ずっとここ過ごしてきてるので、そういった意味ではこう試合を見ててもどかしさっていうのはすごい感じますね、はい。今年は年明けからコンディションが上がらずリハビリ組でキャンプを迎えることに。プロ入り後初めての経験でした。少しずつ感覚を取り戻し、ようやくつかんだ実戦復帰。しかしここでも再び試練が訪れます。右肩の状態が上がらずに、ずるずる来てしまった中で、やっとこう投げれるようになって、これからやっと上がっていくんだな、上げていくんだなっていう思いでの登板だったので、まさか当たるとは思わなかったですし。それでも東浜の心が折れることはありませんでした。もちろん辛かったことはありますけど、でもそれをね、逆に力に変えていきたいなと思って、現役できるね時間は短いと思うので、マイナスに考えてる暇はないなと。今年で31歳、人一倍強い責任を胸に秘め、一歩ずつここまで這い上がってきた東浜。投げるだけじゃなくて、自分でどう抑えるかというか、どうチームに価値をつけることができるかっていうところが基準になってくるので、技術面のことに関してはこれからどんどん上がっていくとは思います。そして明日いよいよ迎える今シーズン初登板、実績十分の東浜に指揮官も期待を寄せます。東浜投手がこの一軍に復帰してきましたけれども、期待することはどんなことでしょうか。期待するのは先発完投です、はい、交流戦だけではなくてね、もう怪我をしないで、これからはもうずっとねローテーションをしっかり守って、昨年のようにね、いい成績を残してもらえればというふうに思います。ファンの間でもやっぱり東浜ロスというのは僕にとってもやっぱり寂しい、本当ファームの方でねリハビリしたりいろいろと、ね、トレーニングしたりしてたでしょうけど、言ったら今から開幕はしますよというような状況なんですよね。そうですね、僕の中ではここからがスタートだというふうに思ってますんで、やっぱチームに勢いをねつけていきたいなというふうに思います。よう焼けとるね。そうですね、やっぱもうだいぶ暑くなってきて、はい、でも早く涼しいところで野球がしたいなと。いくつもの試練を乗り越え帰ってきた背番号16、支えてくれたファンの前で復活を誓います。